70年代に和製マリリン・モンローと呼ばれて、今や伝説の美女となった女優のホーン・ユキさん。男たちのハートをこっぱみじんに打ち抜いた抜群のスタイルは衝撃そのものでした。ですが、突如芸能界から姿を消したホーン・ユキさん。なぜなんでしょうか。気になったので調べてみることに。旧芸名はホーン・ユキエ。1950年12月16日生まれの現在71歳。神奈川県横浜市に生まれています。最終学歴は東京都立日野高等学校卒業で、後輩に今和の清志郎さんと三浦友和さんがいたそうです。本名は鈴木幸恵さんでしたが、それは結婚した後のお名前で、結婚前の本名はホーン・ユキエさん。実はアメリカ人の父親と日本人の母親を持つハーフで、国籍は日本のようです。高校時代は成績も優秀でしたから、キャビンアテンダントか教師になるつもりでした。芸能界に入ったきっかけは、高校を卒業後に渋谷を歩いていた時、スカウトされたそうです。それから、まさにアイドルの虎の穴的な、スター養成機関のスクールメイツに入り、基本から厳しくトレーニングされて、1970年に4人組のアイドルグループのザ・シュークリームのメンバーとなり、ホーン・ユキエ名義で活動すると、ボインちゃんと呼ばれて、たちまち大人気となり、当時の男たちの羨望の的となりましたが、残念ながら3年でグループは解散。その後は男性誌のグラビアを総なめにし、女優を目指します。1974年に大きな転機を迎えることに、萩原健一さん主演の伝説のドラマ、傷だらけの天使に出演が決まったのです。証券演じるおさむの雇い主の美人秘書役でした。周りの俳優といえば、岸田京子さんや岸田新さん、萩原健一さん、水谷豊さんという、超個性愛揃いの中でも、十分に花を添えていたホーン・ユキさん。その後も名作ドラマ、大ひばりや、NHK 連続テレビ小説、萌え姉ちゃん、松田優作さん主演の探偵物語などに出演し、脇役として活躍していたはずですが、時代劇、裏切りの報酬、追放者、久喜進十郎を最後に、突如、姿が見えなくなってしまったのです。一体何があったのか、さらに調べると、実は、結婚が理由でした。しかし、世間からは批判が殺到したのです。なぜかというと、一見、略奪婚と思われたからです。しかも、そのお相手は10歳以上も年上の、俳優の入川泰典さんだったのです。当時、入川さんは既婚者で、娘さんが2人いたそうですが、魔が差したのでしょうか。その経緯は、ホーン・ユキさんが28歳の頃、芸能界に嫌気がさしてきて、結婚願望が強かったのもあって、誰かれ構わず、お嫁さんにして、と言っていたそうで、ドラマ、愛の珍客で共演してから、よく愚痴を聞いてもらっていた入川さんにも、同じことを言ったところ、その翌日に入川さんは家を出て、ホーン・ユキさんのところに転がり込んだのだとか。しかし、揉めるどころか、前妻とすぐ離婚が成立し、挙句の果てに、返さないでよ、と言われたそうで、さすがに責任を感じて、家族の反対を押し切り、1979年に駆け落ち同然で結婚したのです。それが週刊誌に出て猛バッシングされましたが、前妻とホーン・ユキさんの関係は良好で、信頼関係すらあったそうです。その証拠に、オールスター家族対抗歌合戦に、入川さんの前妻と2人の娘も一緒に出演したほど、ホーン・ユキさんは結婚を境に仕事を減らし、次男を産んだ直後の時代劇ドラマの出演を最後に、専業主婦となって3人の息子を育てて、一見、幸せそうに見えたホーン・ユキさん。しかし、
思いもよらぬ落とし穴が待っていたのです。不倫のイメージダウンで入川さんは仕事が激減、友人や関係者が徐々に離れていき、家にいることが多くなって、次第に入川さんの態度が表現していったといいます。家でホーンユキさんに DV を働くようになり、子供がいても自分だけを見ていろというほど束縛するようになって、阪神・淡路大震災の被災や義母の介護、子供たちの学校の問題から夫婦喧嘩に発展することも多くなり、お互い精神状態はボロボロに。そんなある日、事件が起きます。ベランダを掃除中にホーンユキさんは意識を失い、3階から落ちてしまったのです。複数箇所を骨折し、右手は完全には開かなくなり、このままではもうダメだと思い、ようやく離婚を決断したのが2004年でした。その後の2人はというと、入川さんですが、ホーンユキさんとの3回目の結婚に失敗してからは、築48年で家賃が月3万3000円のアパートで、ずっと独身だったそうです。前妻の娘さんたちはそれぞれ結婚され、ホーンさんとの息子さんたちも独り立ちしたそうですが、2010年に直腸にがんが見つかり全身に転移して、翌年には余命宣告を受けることに。しかし延命治療は一切断って、残りの人生を生きると決意した入川さん、最後に出演した映画「ビターコーヒーライフ」がくしくも人生初の主演映画だったそうです。公開は2012年5月だったのですが、不運にも転倒して大腿骨を骨折すると、それから病状がどんどん悪化し、公開を待たず長男に「ありがとう」と言ったのが最後の言葉に、クリスマスイブに静かに旅立ったそうです。生前すでに葬儀の手配も済ませて、葬儀用のお経も挨拶も旅行していた入川さん、これが一時は日本一の脇役とまで言われた俳優の最後かと寂しさを覚えました。一方のホーンユキさんはというと、3人の子供と生きるため警備会社の社員になって、2016年まで社任に働いたそうです。週6日朝4時起きで、休憩時間以外は立ちっぱなしの仕事。昔の名前で夜の仕事をした方がと思うのですが、男っぽい仕事の方が性に合ってるからだそうです。暑い日も寒い日も頑張って、多い時では月に100万円にもなったそうです。退職後は銀座のライブバーで歌と朗読のライブを始めたそうで、そのきっかけはというと、工事現場で立っているところをシュークリーム時代を覚えてたお店のオーナーさんに見つかったのがきっかけで、芸能活動も再開することになったホーンユキさん。日々障害者支援のボランティアにも打ち込む毎日、それに警備の仕事で出会った8歳年下のスタローン似の建築業の男性と暮らしていて、すでにお孫さんもいるそうです。とても幸せな毎日なようですね。同じ事務所のゴールデンハーフと活動時期が被ってたザ・シュークリームは、キャンディーズのレコードデビューとも解散がほぼ被ったガールズグループ。たったの3曲のリリースでしたが、なかなか芸達者のメンバーでした。他のメンバーはどうしているのでしょう。あの根の根の清水邦明氏と結婚した空子こと新谷久美子さん。空子さんはバラエティ系のタレントとして大ブレイクしましたが、結婚生活は6年で終止符。1991年、38歳の若さで子宮頸がんで他界しています。あんなに元気なキャラだったのに。のろこと高山明美さんは、1973年度のミス・ユニバース日本代表選考会で準優勝して、以降はトップモデルで活躍。しかも1981年に日本初のカナダ製品専門の輸入商社を設立。現在もカナダ政府の協力のもと継続されています。一子こと八神一子さんは一
原由紀名義で、1977年に演歌歌手として再デビュー。何曲かリリースをされているようです。いかがでしたか？あなたはどう思いますか？河野ゆきさん。へこたれない強さにリスペクトさえ感じます。これからも陰ながら応援しています。それではまた次回お会いしましょう。